こんばんは、もふもふ不動産もふです。今日はですね、YouTube をガチで毎日更新してみた結果、どうなったかについて解説していきたいと思います。ですね、僕自身1年間ですね、毎日更新してた時期がありました。で、おかげさまです今、だいたい20万人ぐらいまで行ったんですけれども、そうやってですね、毎日更新したら、どういったことがやったのか大変なのか、また、更新をですね、毎日やめたんですよね。で、やめたらどうなったのかとかを、今までね、詳しく解説したことないんですけれども、これから YouTube をね、始めてみたいとか、YouTube はどれぐらい大変なのかとかね、興味ある人はぜひですね、見てみてください。で、今日の内容なんですけれども、YouTube をね、なんでね、毎日更新し始めたのか、また、1年後ね、その更新してたらどうなったのかとか、なんで毎日更新決めたのか、で、やめたらね、どうなったのかとか、さらに、大変だったところ、この辺がね、大変だよとかをね、詳しく解説していきたいと思います。僕自身サラリーマンやりながらね、こういう風にやってきたんで、参考になると思います。で、YouTube の始め方って再生リストを作ってるんで、ぜひね、見てみてください。どうやったら YouTuber になれるかとか、1回ぐらいですね、再生されれば YouTube で食っていけるかとかですね、解説してますんで、再生リストを見てみてください。っていうことで、毎日ね、投稿するまで、どうやって YouTube 始めたのかと、ちょっとさらっと解説していきます。で、まずね、僕何者なのかっていうと、去年までですね、サラリーマンやってました、研究開発の仕事をやってたんですけれども、結構ね、こう、なんか不動産の仕事をしてると思われてるかもしれないですけど、サラリーマンで不動産はやったことないですね。で、不動産投資とブログと YouTube をですね、サラリーマンやりながらやってた。株式投資とかもね、FX とかもちょっとやったりとかいろいろしてました。で、2018年のですね、7月末に、YouTube を始めてですね、とりあえず、思いつきでですね、やってみたぐらいのレベルで、なんか全然よくわからずに上げたのがきっかけでしたね。で、全くね、YouTube 僕見てなかったんですよ。わからなくて、この世界のことが。チャンネル登録ってログインして YouTube にアクセスしたこともないので、そのチャンネル登録の意味すらわからないところから始めました。で、iPhone とパソコンしか持ってないところでですね、やり始めたと。で、1本目はですね、パワーポイント。これパワーポイントで資料作ってるんですけども、マイクロソフトね、パワーポイントで資料作って、で、iPhone で撮って、これもね、今 iPhone で撮ってるんですけども、マイクもね、何もつけてないです。たまに音いいですねって言ってくださる方いるんですけども、ありがとうございます。iPhone そのままです。素の iPhone ですね。で、不動産投資のことを解説最初しようと思ってて、で、一発目は適当にやってたんですけど、とりあえず、有料セミナーとか、セミナーとかね、僕不動産投資のセミナーたまに開催してたんで、そういうセミナーのような内容ね、もうセミナーやるよりかはもう YouTube でもう見て学んでくれと。あとよろしくないね、クソコンサルみたいなのがいっぱいいたんで、そいつらを駆逐するっていうね、目的があって、奴ら、なんかこう、はめ込むみたいな人たちがいたんで、クソ物件売りつけるみたいなね、そういう結構ね、昔はね、今よりもっと過激な言葉を使ってたかもしれないんですけれども、そういう有料セミナー級のことを、やろうと思ってやってましたと。で、やったけどね、よくわかんないけどなんかバズったんですよね。1ヶ月で1000人ぐらい超えて、これ多分ね、やった頃はわけがわからなかったんですけども、1ヶ月で、この不動産投資っていうマニアックなジャンルで一気に1000人いくってね、結構運が良かったんだと思います。当たって。で、驚いたことにですね、そのバズってですね、速攻で会社にバレましたね。別に、副業してもよかったんですけども、会社にあえて言う必要なかったっていうか、言わなくても別によかったんで言ってなかったんですけども、YouTube 見せながらね、こうやって見ましたよ、モフさんみたいな、なんかニヤニヤしながら来て、あーと思ってね。それでサムネイルでバレるんですよね。サムネに顔をバーンと出してるから、僕の顔ね、濃いんで、こう、流し見してでも、って思うんですよね。高校の同級生とかね、大学の人からとか、いろんな人から連絡来たりとかして、びっくりしたんですけども、一個、ちょっとね、サラリーマンやってたんで、そんな目立ちたくなかったから、ちょっと、サムネイルから、顔消した時もあったりとかしましたね、一時期。全部サムネイルをね、変えたりとかね。でも吹っ切れて諦めたって。その頃のサムネイル一部残ってて、こういうサムネイルはね、一回僕の顔を載せてるとバレるんで、サムネイルで。クリックされたらね、もちろんバレるんですけども、サムネイルだけでもねっていうで偽装しようと思ったんですけども、これももう吹っ切れてもやめましたね。で、転機が訪れたのは何かっていうと、ずっとですね、週に1本ぐらい、気まぐれで別に YouTube どうこうじゃなくて、とりあえず見てもらえるんだったら役に立てばいいかなと思って、週1本ぐらいですかね。1、2本ぐらいですかね。毎週、普通に働いてたのでですね、できなかったし、そんな、YouTube よりかは、不動産とかブログとかに力入れてたんで、こっちは遊び半分でやってたんですけども、転機を訪れたね、バズった動画が出たんですよ、爆発的に。それがですね、このラファエルさんの動画で、利回り 80% の水耕栽培とかいうのを出していて、これをですね、僕は取り上げてですね、したら、すごい17、8万回かな、すごい見られて、なんか、
ラファをいじめるなとかね、なんかいっぱい子供が来てびっくりしたんですけどラファをいじめるなとかですね、なんかいろんなお前なんか、なんちゃらかんちゃらってすごい罵倒された思いがあるんですけど、なんか、この動画がすごいバズったんですね。まあそれで、いや、YouTube すごいなと思って、こういうね、バズがあったりとか、これね、ブログとかではね、1年半ブログやってたけど、経験したことないよね。アクセス数とか再生時間なんですよね。これとんでもないぞ、YouTube はと。まあそういうのもあって、まあいろいろですね、YouTube に、まあアクセルをね、YouTube にかけようかなと思って、手応えをすごい感じましたと。まあ今までブログとかでね、考えたことないよね、勢いがあって、ブログいくら書いてバズったところでね、大したことはないんですけれども、まあここでね、まあ YouTube アクセル踏むときかなっていうふうに、まあ個人的に、まあいろんなね、ビジネスやってきてて、まあ不動産だったり株だったりとかね、ブログとか、まあその中の一つでね、まあ YouTube、まあこれ YouTube にかけた方がいいかなと思ったんで、ちょっと YouTube にね、最優先事項にまあこのあたりでし始めましたと。だからまあ、ここからは、まあ、不動産とか、ブログとかよりか YouTube を、ずっと最優先で、ファーストプライオリティでずっと来てると。で、そこからまあ、じゃあ毎日投稿っていうのがね、必要だと思ったんで、まあ、とりあえず毎日投稿しようというところで、まあ、これがですね、毎日投稿、始めたきっかけですね。アクセルを踏む。まあ、常にアクセル踏みっぱなしだとオーバーヒートしちゃうんで、まあ、アクセルを踏むときが来たぞ止まったときにね、今だっていうねそのところで、まあやりましたと。で、やっぱ毎日一歩出すね、むちゃくちゃ大変ですね。もうしょうがないんですけども、一本出すことが目標になるっていうんで、まあその一日一本出す最低限の内容をですね、まあ、なるべくその品質上げつつも一本出すっていうね、時間決まってるんで、この頃はもうほんと定時で会社帰って、僕はまあこの頃は、1、2年前からね、1年前、2年前ぐらいから毎日定時で帰るって生活してたんで、定時で帰って、それで19時にですね、作成し始めて、で、まあ、2時間ぐらいでですね、アップロードしたりとかして、で、間時間は常にネタ考えたりとか、まあ、もちろん不動産とかもやってたんで、そういう空き時間はいろいろなことやってたんですけども、仕事とですね、両立して、まあ、ネタを常に考えるみたいなね。で、どうやって動画やってるかって、これ詳細欄貼っとくんでよかったら見てください。これ、YouTube アップするまでにこうやって資料作ってますよってね、これすごい1年半ぐらい前の動画なんですけれども、ちょうど動画撮って8ヶ月ぐらいの時の動画ですね、編集してもらってますね。で、まあこういうのでですね、パワーポイント作って、だいたい1時間半とか2時間ぐらいでね、1本上げてましたね。逆に言うとそれぐらいしか時間取れなかったんで、その中で、まあ収まるベストのことをやったって言った方が正しいかもしれないですね。まあ例えばね、丸1日使えるんだったらもっといっぱい調べたりとかあるんですけども、とにかく、まあ知ってることを分かりやすく解説するっていうことに長けてましたね。まあ、そこに、なので、初期はまあ不動産の内容とかね、まあ不動産の内容だったらば自分で知ってるんで、それを特化してやってたと。で、チャンネル登録者数どうなっていったかっていうと、こんな感じでですね、最初、8月の時点で多分2000人ぐらい行ってたみたいですね。2000人、3000人、5000人、7000人ぐらいで、ここで動画がバズって一気に1万人超えたんですよね、12月に。ここで、1万人超えたぐらいで、まあ、一気にですね、アクセル踏み時だっていうふうに僕はまあ判断したっていうことですね。俺がすごい聞いてたと。で、まああともう2019年1月3日、今も覚えてるんですけども、この日がね、結構転機というかね、さらに毎日投稿を始めて、1、2ヶ月経ったぐらいですね。なんか株価はですね、大暴落したんですね、この時。フラッシュクラッシュとか言われてるんですけれども、まあなんかアップルのね、ちょっとなんか下方修正だかなんだかがきっかけで、いろいろ原因は言われてるんですけれども、まあ株価が大暴落して、で、まあその時にですね、なんか寝起きで、なんかツイッター見たらなんか、おはぎゃーみたいなことみんな言ってたから、見てみたら株価がとんでもないことになってたんで、まあそのままね、三が日にそのまま動画を撮ってですね、一回ライブ配信して、で、さらにその同じ内容を、撮影して動画アップしたっていうのがあって、そしたらですね、まあ先にやって、そしたらなんとですね、急上昇ランクに入ったんですよ、これ。実は、僕最初で最後、今のところこれが最初なんですけども、13位のところに入って、これでもね、またいろんな人から連絡来ましたね。モクさん急上昇入ってるよ、みたいな。僕、初めてこの時、急上昇ランクってあるのを知りました。それまで知らなかった。なので、まあ、今でこそね、まこさんとか、すごい連発して、急上昇入ってますけども、自分もなんか運よくですね、奇跡的に入ったカジサックさんの下とかにね、並んでたりとかして、スクショ撮ったりしましたけれども、13位まで、何位まで上がったかもよくわからないですけども、こういう驚きのですね、やってで、これ今、なんか23万回ぐらい回ってますね。多分1月3日であんま動画上げる人いなかったんで、その時ね、狙い目だったのかもしれないですね。その時バズったと。で、まあ、そうこうしてるうちにですね、まあ、大きな転換期っていうことで、
まあ YouTube をですね、育てようって決意したので、まあ、2019年の1月ぐらいですね、まあこの動画バズった頃に、会社辞めようっていうふうにですね、決意したと。まあなおさらまあ YouTube にかけるっていうことですね。で、まあ、別にまあ YouTube だけではなくって、不動産だとまあブログとかですね、いろんなものがあったんで、まあまあサラリーマン辞めてもその3つでですね、全然食っていけるっていうのがあったし、まあさらに自分にもね、前も動画で話してるんですけど、全然資産がいっぱいあるので、問題ないなっていうところで、そういうふうに、決断しましたと。なので、まあ仕事と不動産として YouTube とブログやってたんですけど、まあ仕事がなくなったってことで、こっから先は、まあ辞めるときは、まあ不動産 YouTube ブログで、まあ YouTube をですね、一番重視するっていう生活を、やろうと思ってましたと。で、この時期はね、結構サラリーマンやりながら、YouTube やりながら、ブログやりながら不動産やってたんで、結構やっぱハードでしたね。まあそんなに長くはね、まあサラリーマンやりながら毎日投稿っていうのはかなりきついと思うんで、特になんかこうビジネス系、まあゲームね、やってこう、やるだけ、1時間やるだけとかであればまだいいのかもしれないんですけども、やっぱネタ考えて、毎日やって分かりやすくやって資料作って説明するってね、毎日それをこう続けるって相当やっぱハードだし、多分ほとんどの人は、できないと思いますね。これ仕事で毎日プレゼンテーションこうやるような機会があったりとかしてたからこそちょっとできたのかもしれないですね。で、まあ、2029年3月に、まあ、サラリーマン辞めました。退職しましたってことで、まあ、サラリーマン辞めたからこそですね、毎日投稿多分できたと思います。これ多分続かなかったですね、この生活は。結構辛かったんで。で、まあ辞めたからといってむちゃくちゃ良かったかっていうと、やっぱね、この2019年の4月ぐらいからね、なんかビジネス系 YouTuber って言われてる人たちのレベルがね、一気に上がったんですよ。これは何きっかけかっていうと、やっぱり二つあって、まこなり社長がブレイクし始めたっていうのが一つと、あとオリラジの中田さんがね、参入してきたっていうのがあって、みんなやっぱそれを真似するんですよね。まあ、やっぱ分析して、それを取り入れるっていうですね。だから自分もね、こうなんかこう、もっと、この頃はね、すごい淡々と喋ってたんですよ。なんか一人画面に向かってなんとなくっていう、こんなね、なんか今みたいに笑ったりどうこうっていうのはそんなやってなかったような気はしますけどね。そのオリラジのね、この中田さんの話を見て、こういう風な喋り方すると、よりですね、こんなに引きつけられるんだとかね、ただ単に白板に向かって喋ってるだけなのに、こんなに面白おかしくね、いけるんだっていうのはね、ちょっと衝撃的でですね、むちゃくちゃ見て勉強しましたね。で、取り入れられるとこはね、取り入れて、まあいいとこだけもらってですね、自分として、まあどういう軸でいくかとか、まあその後レベル上がっていったんですよね。本当ね、周りの YouTuber、まあこの辺から多分リベラルりょうさんとかにも登録者抜かされたりとか、まあいろんなね、学さんとか池早さんとかね、まあちょうどね、みんな伸び始めた時期ですよね。なのでやっぱ切磋琢磨してですね、登録者伸び始めてて、で、周りもレベル上がるし、で、動画の時間もむちゃくちゃ長くなってて、それまでね、7、8分とか10分とかぐらいだったんですけども、もう今20分平気で超えてますよね。だからまあ、長い動画を撮るってことは、そんだけ長い時間準備しなきゃいけないし、中身ね、ただ単にね、薄めて話すわけじゃなくて、凝縮して、これだけ速いスピードで20分喋りまくるっていうんで、資料も作んなきゃいけないっていうんで、むちゃくちゃレベル上がってたんですよ。だからまあ、会社辞めて、時間、増えたんだけれども、その分 YouTube に使う時間を、ないと、本当ね、この競争、ビジネス系 YouTuber の競争に、なんとか食らいついていけたのは、さらに今ちょうど辞めたタイミングに、みんなレベル上がったってことですね。これがね、またね、半年早かったら、僕多分ついていけなかったと思います。運が良かった、俺もまた。だから、これがね、僕がYouTube 始めるの半年遅かったら、多分ここでもうリタイアダメですね。ついてきてないと思います。たまたま僕はね、ほんと運よく2018年7月末とかにね、アドバンテージが、他の人よりちょっと早いんですよ。僕、池原さんの学さんのまこさんとか、ちょっと早い時間あったからこそ、ちょっと有利だったっていうのがあって、なんとか食らいついていけたっていうね、全く無名の僕がですね、こうやってなんか登録者、このビジネス系に食らいついていけたっていうところがですね、まあ運が良かったんだと思います。で、2019年12月まではですね、ずっと毎日更新してましたね。本当ね、いろいろ、いろんな思い入れがあるんですけど、走馬灯のように、まあ別に死ぬわけではないですけども、懐かしいですよね。まあ毎日更新しましたと。で、どうだったかっていうと、やっぱね、爆増したんですね。このあたりがやっぱ一番ビジネス系 YouTuber みんな育ってた時期なので、まあなんか本当いい時期だったと思います。で、おかげさまで、もともと始めた頃がね、ほんと5000人とか言ってたのが、もうほんとね、どっかで天気あったのこれ多分データ初めて出すんですけれども、推移はね、データずっと取ってて、デイリーで。で、まあ、こうやってまとめてね、分析してるんですけども、どっかでバズったわけではないんですよね。これ見てわかると、なんか一発バーンと上がって、さちっと飽和してるわけじゃないんですよ。こう、もうずっとですよね。こう、なんかちょっとずつなんかね、上がるペースが増えてますよね。これ12月なんですけども、だから、
まあ、どこかでね、なんかバズったりとかして、一気に急激になんか伸びましたかってよく聞かれるんですけども、まあ、そういう感じじゃないっすね。まあ、コツコツと毎日役立つ情報を出していって、それで、じわじわとですね、ファンの皆さんをね、獲得していったとか、そういう感じですよね。やっぱ、地道な感じです。だからこの辺でやめてたらもうこの辺で終わってたんですけども、やっぱ毎日続けることで、まあ、この辺からですね、毎日投稿をし始めて、まあ、一気にこう伸びていった、10万人いったっていうことですね。で、まあ、ほんとね、毎日更新をですね、やめました。それ12月末からですね、まあ、なんでやめたか、やめてどうなったのか、結構ね、気になる方いると思うんですけれども、2019年の年末にですね、これね、結論から言うともう疲れ果てましたってことですね、もうちょっとですね、もう全てが嫌になって、この時期。まあ、一旦少し頭を冷やそうと思って、三が日とかずっと寝てたりとかしてましたね。もう、家から一歩も出ずにですね、引きこもってですね、何もせずに暮らしてたっていう、まあ、ちょっと YouTube のこと少し忘れてね、リセットしようと思って、気持ちをですね、少し元リセットしたと。で、やっぱね、こう、毎日更新やめる YouTuber がですね、ちょっと増えたっていうか、まあ、特にね、この頃ちょうど、はじめ社長がですね、YouTube 毎日更新やめますとかね、確か12月ぐらいに言い始めていて、まあ、ヒカキンさんもね、毎日更新やめたりとかね、やっぱこう、いろんな人たちがですね、YouTube 毎日更新やめ始めてたんで、まあ、これはなんかやめるいいチャンスだなと思って、毎日更新を。まあ一回ね、みんな辞めてるし、トップ YouTuber も。まあ自分も一回辞めてみようかなと思って、まあその YouTuber 自身がね、働き方改革なのかよくわかんないですけども、まあやってみてもいいんじゃないかなと思って、まあちょっと一回お試しでですね、1月ですね、更新をですね、2日に1回ぐらいにしたんですよね。本当に、毎日投稿してた方も2日に1回ですね。まあこれだけでもね、むちゃくちゃ楽で、やっぱ半分になるから1日空くから、まあ、他の仕事ができるんですよね。いろんな、ことが。まあ、それで、やっぱそういうなんかこう、遊びの時間を作っていかないと、やっぱ、他の YouTube 以外のね、こうビジネスが伸びないなと思っていて、まあ、それにちょっとやってみました。で、まあ、結構ね、YouTube 毎日出さないと、今日出さないけど大丈夫かなとかね、なんかやっぱ得体の知れない不安に逆に襲われ始めるんですけども、まあ、ここはね、心を鬼にして、やっぱ、なんだろう、自分自身楽しんでね、動画を出さないと、やっぱ、ダメだと思うし、やっぱなんか追い詰められるようにね、なんか苦し紛れに動画出していくっていうのもなんか違うかなと思っていて、まあそれでね、最近はもう本当は2日に1回ぐらいのペースでですね、まあ気まぐれに出してまいりますね。で、どうなったかっていうと、実は、これね、わかります？こことここがですね、1月2月が毎日更新やめたんですよ。これもまた初めて出すんですけども、1月と2月毎日更新やめて、あんまりね、変わってないんですよ。再生数とか登録者数の伸びって。これね、ほんとね、おわっと思って、いいじゃんと思って、毎日出さなくていいじゃんと思って、よりその分なんか、1本あたりの品質が上がったからなのか、まあ、毎日出しても、もうみんな見切れなくなってきたのかちょっとわかんないんですけども、毎日出さなくても、なんか、結果として再生数だったりとか登録者の伸びっていうのはそんな変わらなかったんですよね。だったら、まあ、2日に1回出した方が1本あたりの再生数増えるし、まあ、見てる人もよりですね、こうなんか苦し紛れのなんかこうね、なんか再生数稼ぎよりかは、まあその洗練されたものがですね、より見れるからいいかなって言って、まあ今のところですね、継続していこうと思ってますね。ということで、まあ、毎日動画出してどうなったかっていうと、やっぱ1年8ヶ月ですね。だいたい今 YouTube 始めて、去年のね、7月末なんで、まあ、ほぼ8月からなんで、1年、8ヶ月ですね。だいたいね、600本ぐらい作ってましたね。この膨大な数を作ってますね。サブチャンネル合わせるとですね。だからもう1日1本以上のペースで、まあ出してるような感じになりますね。サブも入れるとね。まあだから、1、2、1月2月って、毎日出してないので、まあそれ含めてもね、まだ1日1本以上のペースで出してるような感じになってると。でやっぱね、アクセル全開ではね、やっぱ無理ですね。まあその、なんか、人生、ね、長い人生の中、どっかで、集中して、これだけにバッとこうね、まあ、例えば受験勉強とかわかんないですけど、そうやって頑張り時ってくると思うんですけども、やっぱそれってそう続かないので、まあ、それはね、僕もちょうど1年、まあ、毎日投稿頑張って、アクセルをですね、全開にしたんですけど、まあ、それはそれで良かったなっていうふうに思いますね。まあ、そこあったからこそ、なんとかですね、この波にですね、食いついていけたっていうか、引き離されずにですね、取り残されずになんとかついていけたと。まあ、むちゃくちゃ大変なんですけどね。ただ、本当ね、おかげさまで、20万人近く、今日で19万5千人とか6千人ぐらいなので、おかげさまでですね、20万人近く、行くことまでできましたと。で、おかげさまでですね、広告収もすごい入っていて、もう最近ちょっと、広告収にあんまり行ってないんですけども、かなりの額が入ってくるようになりましたと。で、まあ、毎日出さなくても、結果としてね、2日で
本くらいでも、まあ、今のところ大丈夫そうだっていう風に、僕はね、そういう風になってます。なので、まあ、伸ばし時っていうのが来た時は、まあ、毎日出してもいいかもしれないですけども、どっかでね、やっぱそうなっちゃうと、病んじゃったりとかするので、どっかですね、そういうタイミングが、あるといいかなと思ったりします。で、YouTube やってよかったことは、まあ本当ね、いろんな人から感謝の気持ちもらえたりとかするんで、本当に多くの方の役に立てているようなので、まあこれね、僕が言うことではないかもしれないですけども、本当感謝の気持ちとかされるんで、本当ね、YouTube 始めてよかったなとね、YouTube を全く知らない状態から iPhone つけてですね、なんか適当に撮って出してみて、こんなに多くの人からね、声なので、今多分200年分ぐらい再生されてるんですよね、僕の動画。すごいですよね。200年間ね、一人に向かってこう、喋り続けてるぐらいの再生時間再生されてるし、今多分3000万回ぐらいですかね。2500万とか3000万回ぐらい全部で再生されたりとかするので、まあ、しかもね、こうなんかね、エンターテインメント楽しいっていうよりかは、やっぱりどちらかというとね、こう、なんか堅苦しい話ですよね。お金のこととか、なんか経済のこととか、株のこととか。まあ、それにね、こんだけ多くの方に見ていただけるって本当、そういうことだなと思ってびっくりしてますね。で、やっぱ YouTuber がすごい、大人にもね、YouTuber すごいって言われるようになったので、これね、劇的に変わりましたね。僕、YouTube 始めた頃って、ビジネス系 YouTube って言葉なくって、そういう、なんか、モフさんがまたわけわかんないこと始めたよって言って、YouTuber 来たよ、って言って、なんかすごいネタにされてて、いじられてたんですけども、今はね、逆になんか YouTube モフさんすごいですねって、すごいいろんな投資家の人から言ってもらえるようになったんで、これね、びっくりすることですよね。たった1年半でこんな変わるんだってね。だからまあ、今からね、YouTube 始めるって人もいるかもしれないんですけれども、それはね、YouTuber はなんかすごい、なんか社会的地位って言っちゃおかしいですけども、なんか、僕自身もね、YouTuber バカにしてたっていうか、YouTuber のことはやっぱ、投資家から見るとちょっと YouTuber ってなんか、バカにしてたようなもあって、まさか自分が YouTuber になるので夢にもね、1ミリも思ってなかったんですけども、人生何があるかわからないなっていうことですね。だから本当ね、今 YouTube すごいなって、いろんな人から言われますね。特にね、それで、むちゃくちゃすごい方からも声かかるようになったりとかしていて、本当ね、YouTube 始めてよかったし、役に立ってればいいなと思ってですね、今日もね、いろんな人に見ていただいていると思うんですけども、本当日々ですね、感謝しつつ、まあ、毎日更新をして、役立つ情報を発信して、まあ、広告収入も入ってくるし、いろんな人とね、接する機会もあるから、まあ、すごいね、楽しいなと思ったりしてますね。まあ、ちょっとね、むちゃくちゃ、顔がバレるようになったっていうのはね、ちょっと嫌なことかもしれないですね。あんまり僕はなんだろう、人と接するのがね、そんなに得意ではなくて知らない人と接するのが、仲いい人とは全然問題ないですけども、顔バレしまくるのがですね、若干、もう多分ね、ほぼ歩いてたら絶対バレますね。もう100% 声かけられるんで、普通にだから松屋とかで飯食ってても声かけられたりとか、もう普通に飯食ってるだけで声かけられるようになるんで、もうびっくりするレベルですね。まあそういう風に、デメリットとしてはそういうのあるかもしれないですよ。なんかひっそり暮らしたい人にはね、向いてないかもしれない。僕自身ひっそり暮らしたかったんですけども、なぜかね、こんな予想もせずこんなことになってしまって、ひっそりしたい人が顔を出して、こんな見ていただく予定ではなかったので、ちょっとこれはびっくりしてますね。で、まあ、もう一回出すんですけど、再生リストね、勉強してみてください。YouTube やってみたいよっていう人はね、何が当たるかわからないんで、ひたすらね、猫の動画とか、飼ってるペットをね、動画出して、それで撮ってみるとかね、野良猫を撮ってる人もいますしね、YouTube 本当に自分の好きな動画を上げて、まあ、見てる人を楽しんでもらうっていうね、すごい、面白いことで、まあ、それでね、なんかこう、人気になったりとかしたら、まあ、お金も入ってくるかもしれないっていうことで、なんかチャンスはすごいあると思うんで、まだまだですね、市場は伸びていく。まあ、ちょっとね、広告が今つかなくなったり、広告の収益下がったりとかあるかもしれないですけども、間違いなく再生数は増えてるんで、今ね、やっぱり家にこもって YouTube 見てる人が増えてるんで、まあ、よりですね、登録者増やすチャンスは来るのかなっていうふうに考えてます。今頑張り時かなって気はしますね。ということで、毎日、動画出したらどうなったかっていうことなんですけども、まあ、ただのね、無名のおっさんサラリーマンな、まあ、弱小投資家だったんですけれども、すごいね、ビジネス YouTuber とかになんとかですね、食らいついていけて、おかげさまでですね、20万人ぐらいまでいけました。これね、むちゃくちゃそのビジネス系って、やっぱ、今ない市場を開拓してるようなところなので、これね、とんでもないことですね。しかも投資のジャンルってなるとね、多分自分とあとりょうさんとか、20万人ぐらいいくと、その投資に絞るとね、リベラルりょうさんとかね、本当にマニアックな領域で、こんな増えるっていうのはね、ちょっとびっくりしてます。なので、まあ、投資のね、素晴らしさっていうか、まあ、投資っていうとなんかお金儲けとか危ないとか危険ってイメージがあるんですけど、まあ、そう正しい知識をね、わかりやすくやるっていうのはすごい機会いただけて感謝してますね。
で、やっぱ大変だったけど頑張ってよかったなっていうふうにはすごい思ってます。ちょっと見たこともないような世界がね、今広がっているので、これはこれで YouTube やってなかったら見れてなかったようなことがね、いっぱい出てきてますね。で、引き続きですね、役立つ情報を、発信していきたいと思うんで、またですね、ぜひよろしくお願いします。はい、最後までご視聴ありがとうございました。もし面白かったですね、高評価いただければ嬉しいです。で、このチャンネルはですね、不動産投資、経済ニュース、株式投資、わかりやすく解説しています。よりですね、勉強したい人はぜひですね、チャンネル登録をお願いします。また、いつもコメント、高評価ありがとうございます。役に立ったらですね、コメントいただければ嬉しいですし、また、Twitter とかでシェアしていただけると嬉しいです。で、最近インスタと Facebook やってるんで、詳細欄から登録してみてください。どうもありがとうございました。ウェイ。今日この後サブチャンネルでスーパーファミコンライブやろうかなと思ってますんで、よかったら見てください。バイバーイ。